皆さんこんにちは。あ、こう喋れないんだ。あ、忘れてた。ついつい呼びかけちゃった。私札幌で男装タレントというものをやっております。LUU ドットと書いてルーと申します。よろしくお願いいたします。ですね、先ほどまではね、可愛い女性が歌ってましたが、3人目にしてね、急にね、ちょっと怖い顔のやつ出てきて、なんだろうこいつとは多分思ってると思うんですけど、こちらですね、アニメのコスプレになりまして、僕のヒーローアカデミアという漫画があるんですけど、そちらのですね、主人公とかのサイドじゃなく、敵、ヴィランという、ヴィラン連合という敵側のですね、ちょっと不気味なハロウィンのような見た目のキャラクターで本日ちょっと歌わせていただこうかなと思ってますので、お子さん泣かないように気をつけてください。よろしくお願いいたします。でこちらの会場ですね、手拍子で応援お願いしているんですが、声出しは他のお店のご迷惑になりますので、結構ね言いたくなるんですよ。私も好きな曲とか歌いたくなるんですけど、ぜひともエアーで口パクだけで歌っていただければ、手拍子はとても嬉しいのでよろしくお願いいたします。まあ、知ってる曲がちょっとねあるかどうか微妙なんですけども、ぜひともアニソンで3曲ですね、いきたいと思いますので、ぜひとも最後までよろしくお願いいたします。では1曲目聴いてください。 Are you ready?前はいいさ、うずもれた真実、手のひねひらで掴み取ろう、無重で駆け抜けてきた、うるさいくらいに張り裂けそうな鼓動の高鳴り、響いている君の声、ここで立ち止まる時間はない、それでステディーゴー。数えきれない傷抱え込んでいても、ちょっとや相当じゃ魂にまでは奪わせない、あの彼の声で
ございます。今のは、結構知ってる方も多かったんじゃないですか。知ってたよって方、あ、よかったよかった、さすがラルクアンシェル、よかった。こういうところにはね、あまりコアな曲を持ってくるとですね、皆さんね、手拍子どこで合わせていいんだろうみたいな顔をするんですけど、今の曲はね、さすがラルクさんは違いますね。鋼の錬金術師というアニメの曲でございました。ちょっと水を飲みますね。ちょっとね、私喋りすぎてね、押す傾向にありますが大丈夫ですね。皆さんって結構朝方からいらっしゃるんですか？この前の方にカメラを構えてらっしゃる方は朝、まあ、10時オープンなんで、自分はオープンから来てるよって方いらっしゃいます？あ、来てるんですね。10時にここオープンですもんね。11、12、1、あ、まあ3時間結構お待ちになりましたね。ということで、私のステージ続けていきたいなと思うんですけども、このメイク怖くないですか？大丈夫ですか？次の曲に行きたいと思うんですが、次の曲がですね、結構古い曲だけど有名なはず。これルローニケンシンの曲で、3分の1の純情な感情という曲があるんですけど、まあ、若い方ちょっとね、なんか名前だけは聞いたことあるとかっていう方はいらっしゃるかもしれないですけど、そちらの方ちょっとバンドのサウンド2曲ですが、3分の1の純情な感情を聞いていただきたいと思います。では聞いてください。壊れるほど愛しても3分の1も伝わらない、純情な感情は空回り、 I love you さえ言えないでいる My heart。 長くて眠れない夜は君への想い、それは恋なんですとささやくよ、止めどなく語りかけ、触れる鼓動は微熱まじりのため息へと変わる。 Give me sunshine days、 君のスマイル day、 行ってつく夜の寒さの手加えられる。壊れるほど愛しても3分の1も伝わらない、純情な感情は空回り、 I love you さえ言えないでいる My heart。 真夏の雨のように乾いた素肌、
がとうございます。手拍子ね、皆さん優しい気持ちで手拍子ありがとうございます。さあ、残り1曲となってるんですけどね、多分この2曲ね3分ぐらいしかなくて、ちょっとね早めに出るので、ちょっとだけおしゃべりしたいなと思います。このコスプレ、さっきね僕のヒーローアカデミアというアニメというか、まあ漫画もあるんですけど、結構流行ってるらしくて、なんか最近ニュース見たんですけど、ハリウッドで映画化されるってニュース見た人います？あ、意外に知らない。なんかもうでツイッターで流れてきたんですけど、誰かのつぶやきで、もうそれって X メンなんじゃないかっていうなんかね、あの超能力を持ったね、あのヒーローたちのお話なんですけど、もうそれ海外でやったら X メンなんじゃないかっていうツイッターとかを見てね、いや確かになと思いながら、ちょっと公開が楽しみだなと、ドラゴンボールみたいにならなきゃいいなと思いながら、切にちょっと楽しみにしてます。でこちらですね、キャラクターの説明をしますと、味方側じゃないです、ヒーローじゃなく、まあ、敵って書いてヴィランってね言うんですけど、ヴィラン連合のダビというキャラクターになります。正体不明みたいなんでね、顔がつぎはぎだらけっていう、キャラクターなんですけども、これですね、私朝8時ぐらいから家でメイクをしたんですよ。これ、ね、10時からこんなとこでやってたらね、間に合わないですよ、この裏でね、こんなメイクね間に合わないなと思って、8時から家でねせっせとメイクをしてたんですけど、まあ凝り出したらめんどくさいめんどくさい。これ皆さん、まあ、なんか説明、こんなの説明するとあれですけど、ティッシュつけてるんですよ。あのなんかねちょっとえぐれてるみたいにこう見せたくてですね、せっせせっせと私は朝8時からですね、つけまのりでここにティッシュをつけて赤いのとかでね、もうもはや特殊メイク状態で朝からやってたらですね、3時間とか近くあったのに、もう気づいたら間に合わなくてですね、いやこういうメイク凝り出すとどうしようもねえなと思いながら、こんな見た目で、本日やってきております。今何喋ろうとしてたんだろう。あ、ちょっと時間気にしないとね、ちょっと早めに終わりそうだな、これ。ということでちょっと告知を、させていただきたいと思います。私ですね、FM 小樽という小樽のラジオ局で番組をやらせていただいております。毎週水曜日夜8時から2時間のオタクマニアックス、略しておたまにという番組に出ております。こちらですね、あのアニメゲーム特撮とか、そういう系を取り扱ったオタクのためのオタクによる、オタク芸人さんによる番組の月1レギュラーとして第3週、大体第3週水曜日に出演しております。あとは、また FM 小樽の方なんですけども、だいたい小樽でねライブで出させていただくことが多くてですね、FM 小樽さんの第1、第3木曜日、深夜24時から30分間ですね、自身の番組タルタル局という雑談バラエティのラジオもやっております。最近世の中便利になりまして、小樽の FM でも FM テイとか、あ、 FM テイってアプリね、アプリとか、あとサイマルラジオとかで聞けますので、ぜひとも全国どこにいても FM 小樽聞けますので、ダウンロードしてどんな番組かなってね、ちらっといろんな方出てますので、いろんな挑戦 FM 小樽やってますので、ぜひともね少しでも興味持って聞いていただけたらなと思います。あとはですね、ライブの告知させていただきたいのですが、11月17日土曜日日曜日どっちだか忘れちゃったけど、17なのは間違いないんですけど、私のボイストレの教室、ボイトレの教室のですね発表会というものがございます。発表会がですね、あけぼのアートコミュニケーションセンターというちょっと住所を忘れてしまったんですが、そちらのもともとあけぼの小学校という小学校だったのを、小学校がなくなってしまって、貸しスペースみたいなのである中島公園とかすすきのとかその辺の間ぐらいにあるんですけども、そちらで発表会させていただきます。チケットはですね1500円で今手持ちで持ち歩いてますので、もし確実に来るよって方が、ね、なかなか難しいと思いますが、いらっしゃいましたらお声掛けいただければと思います。で歌う曲がですね、あのフルバンドで歌いまして、こちらも、ヒーローアカデミアの曲が1曲入ってて、それとあの今流行ってる米津玄師さんって分かります？米津玄師さんの、あのレモンっていうね、これドラマで流行ったのか分かんないんですけど、私ドラマ見てて好きな曲なんですけど、その2曲課題曲として先生に与えられまして、フルバンドでその日に発表したいと思いますので、もしね2曲しか歌わないけどご興味ありますよっていう人がいたら、ぜひともフライヤーだけでも持っていて、あとでねここで多分物販やりますので、チェキ500円とかでいろいろ出してますので、よろしければあの声かけるだけでも、フライヤーを持っていくだけでも、話しかけに来ていただきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。あとそれぐらいかな、告知は。今回曲が、あ、もういいや、ちょっと早めに歌って、ちょっと水飲みますね。ちなみにヒロアカ好きだよって人います？あ、
やはり女性の方が多いですね。奥の方もありがとうございます。奥の方って大体ね、私は知らんよっていう顔して大体目をそらされるんですけどね、ありがとうございます。さあ、ということで最後の曲を、歌わせていただきたいんですが、格好の通り、僕のヒーローアカデミアのメドレーを、適当にチョイスしたものというか、私が好きな曲を5曲つなげてメドレーにしておりますので、もしね、知ってる曲、知らない曲でも手拍子してほしいです。はい、なのでぜひともね、楽しんでいって、まだこれからもね、可愛い女の子たちがね、さっき裏でね、緊張しますなんて言って話しかけてくれた子たちもね、次出てきますので、最後までぜひとも楽しんでいっていただきたいなと思います。では最後の曲聴いてください。ヒロアカメドレー。虚実を切り裂いて想定を仰いで飛び立ったどこしへ、後悔も不要な必然必然、なるべくしてなる未来だ、それゆえ I've got care。 信じろ、涙の皮をこみ出して育成する、さよなら行かざるを得ない、何も失ったって忘れない、悔しさも嘘も胸に飾って、現実を切り裂いて想定を仰いで飛び立ったどこしへ、後悔も似合うな必然必然、断ち切るには眩すぎた未来へ I've got care。沈むよね、息を止めた午前5時、異常を嗅ぎ断定、爪を噛む明日はどっちだ、暫定走っていけない夜も、降り続けて止まない雨も、登録でもない世界にはあるんだよ、少しも変ではないの、まどろみに足を取られて、あなたを責めているわけじゃないんだよ、一人空想に遊ぶ、そこで思い描いたことまで恥じるのか、それでも行くというの、小さき旅人が奏でる始まりの鐘の音、行くはでもどろんどろん、本当は怖いんじゃないの、踏み出すその一歩一歩で変えてゆけるさ、だって僕でしかないから、夢であげる。
スレスに通り過ぎてったあの飛行機を不思議なくらいに覚えてる。意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残酷な運命が定まってるとして、それがいつの日か僕の前に現れるとして、ただ一瞬この一瞬息ができんならどうでもいいと思えた。その子からもう一度そこへ行け、どこへ行けと僕の中で誰かがあった。どうしようもないほど熱烈にいざ手を離した。君が二度と楽しまないのに笑える、そんな日なんになるための歌。ダンスオタレントルーでした。この後も楽しんでってください。ありがとうございました。